おはようございます。ミルクです。今日も明るく楽しく元気に幸せにやっていきたいと思います。よろしくお願いします。今日のテーマは美しいものを美しいと思えるあなたの心が美しいです。で、これなぜ思ったかと言いますとこの言葉自体は皆さんご存知ですかね。相田みつをさんの言葉なんですけれども、これ昨日の夕方急に浮かんできまして、それはなぜかって言いますとたまたま本当に夕日が見えたんですよ。昨日って一日中なんか曇り空みたいな感じで、ちょっと天気悪いなみたいな感じだったんですけど、そんな中すごい綺麗なこう雲とこう夕焼けっていうか綺麗なね空が広がってて、あ綺麗だなって思った瞬間にこの言葉が頭にパッて浮かんできたんで、今日この動画にしました。これね、まあそれぞれ解釈もちろんあるとは思うんですけれども、その昨日私が感じたのはなんかその美しいものって、まあそれも人それぞれじゃないですか。別に同じ夕日の景色見ても美しいって、まあ、思わない人もちろんいると思うんですよで同じこうお花とか見ても好きじゃない人はね綺麗だなって思わないと思うんですよでもそれぞれのその人なりの自分の好きなもの、まあそういう美しいって思えるようなものってもちろんあると思うんですよね。まあ犬が好きとか猫が好き、鳥が好きって、そういう好きなもの、動物が好きって言ってもそれぞれありますし、お花が好きって言っても、まあ、タンポポが好き今だったらアジサイとかひまわりとかね、そういうどんなお花が好きとかもそれぞれですし、あとは本当に虫が大好きなんですって人ももちろんいると思うんですよね。だからそれぞれ美しいとか好きって思うものってもちろん違うっていうのが前提にあった上で、そういう自分の好きなものを、なんか美しいものを美しいって思えるあなたの心が美しい。これって、どんなに好きなものだったとしても、こう自分の心がよどんでるっていうか、曇ってる時。で、いくらその目の前にそれ出されても、なんか綺麗、美しいって思えないなっていうのを昨日感じたんですよ。最近、嫌なもの食べちゃったっていう、嫌なものっていうか、その自分が 100% 好きじゃないものを食べて後悔したっていう話の動画を出したんですけれども、その時って結構自分の心がこう曇ってるというか、感情がかなりこう濁ってるみたいなものを感じたんですよ、その時。で、その時って、こう普段だったらね、何も思わないもの、とかもやっぱ余計こう嫌な風に目についたりするんですよね。いつもだったら全部のものをこうプラスいいものって思うように勝手になってるんですけど、そういう自分の心がマイナスになってる時ってなんか見たものもマイナスに見えるっていうことに気づいたんですよね。それで昨日はなんか気分がいい日だったっていうのもあってか、すごい単純に綺麗な夕焼け、綺麗な夕日に見えたんですよ。うん。で、そういう、この前みたいなマイナスの時って、もうそういうことにすら気づかないんですよね。綺麗な空があることにすら気づけないっていうことになってるっていうことに昨日気づいたみたいな感じだったんで、今日この動画撮ったんですよ。だから、人それぞれね、好きなものとか美しい、綺麗だなって感じるものももちろんあると思うんですよ。本当に人それぞれ。で、そのものを見た時にどうやって感じるかっていうのも、本当にその人の内面から出てるものなんだなっていうのを昨日感じたんで、ぜひこれ見てる皆さんもね、自分の好きなもの、美しい、綺麗だなって思うものってなんだろうって今一度考えてみて、でそれ自体をそのいいなって思う時の自分の心
って多分いい気分だったと思うんですよ。それでイライラしてる時とかね、怒ったり、まあ、悲しんだりしてる時、ちょっとマイナスに気持ちがいってる時は、多分それに綺麗なものがあることにすら気づけてなかったんだなとか、そういうこと、今までのこととか振り返ってみたり、今後なんかその綺麗なもの夕焼け綺麗だなって思った時の自分のこの感情のこうプラスかマイナスかみたいなやつとかもちょっと意識してみてもらえるといいのかななんて思ったりしました。ぜひね、あのコメント欄になんか感想を書いてもらえると学びになりますんで、よろしくお願いします。でついでにね、高評価ボタンもポチッと押しといてください。うん、そんな感じで今日も最後まで見てくださった方、本当にありがとうございます。ぜひ次回もお会いしましょう。で高評価とチャンネル登録ね、ぜひよろしくお願いします。それでは今日も良い一日を。